皆さんこんにちは、ケイン・オートです。今日は、なんで関節に水が溜まるのって話をね、しようと思ってですね、今日もワイキキにほど近い、ワイキキビーチにほど近いこのホテルからですね、動画を撮影しております。今日も朝からね、元気に勉強してる合間に、今こうやって撮影させてもらってるんですが、今日のテーマは、関節に水が溜まる、特にまあ膝ですよね。まあ膝に溜まりやすいですよね。で、それについてのお話をしようと思っております。で、最近は、どんなお話をしたかと言ったら、まあその、なんだ、椎間関節について、まあ腰痛についてですよね。椎間関節についてのお話とかもしてたんですが、関節にはですね、関節包という袋がありますよね。これの話をしなければいけないんですが、その前に関節を作っている骨の話からしなければいけません。骨、以前ですね、タイで、骨折しても骨は痛くないんだよって話をして、したことがあるんですが、覚えてますか？実は骨折して痛いところっていうのは骨ではなくて、骨を取り巻いている骨膜だったんですよ。ね、骨の周りを取り囲んでいるこの骨膜が、血管も豊富だし、痛覚だとかそういった感覚神経も豊富にある場所だったんですね。骨自体には痛覚が存在しないので、痛みを感じるってことはないんじゃないでしょうかっていうことなんですよ。で、じゃあ骨膜の話なんですが、骨膜はどこからどこまでくっついてんのってことなんですけども、要はですね、先っぽはくっついてないんですよ。骨の先っぽにはくっついていません。骨幹、尻尾と頭はくっついてなくて、まあ、体幹だけ、まあ、骨の間だけ、頭と尻尾の部分は以外のところには骨膜が巻いているんですが、それ以外のところ、ね、反対側の関節と反対側の関節の中には、骨膜がついておりません。つまり言いたいのは、関節包の中には骨膜がないんだよっていうことをね、まず覚えてほしいなと思うんですよ。だから歩いてる時だとか、まあ骨と骨が要はぶつかることはないんだけども、ぶつかったとしても痛覚がないから痛くないんですっていうことなんですよ。まあまずこれを知っていただきたかった。そして関節の中には関節液という液体がいっぱいあるんですけども、専門用語っていうか、まあ、名前がついてて、これはね、活液っていう名前なんですね。でどれくらいヌルヌルなのかって言ったら、もうね、ペペローションとか問題なんないぐらいもヌルヌルなんですよ。で、まあ例えが悪いんだけど、まあ要はどれくらいヌルヌルかっていうとですね、まあ摩擦係数でいうところのですね、まあ、膝関節の話をするんですが、こういう運動をするじゃないですか。で、まあ間には半月板というものがあるんですが、この半月板があったとしてもですね、このヌルヌルの摩擦係数というのがですね、フィギュアスケートではなくスピードスケート、氷の上をですね、スーッとアイススケート、まあまあアイスの刃がまあ包丁みたいな細さで、まあああれでさーって通っていくじゃないですか。この氷とアイススケートの刃の摩擦係数よりも断然膝関節のこの動きの摩擦係数の方が低かったらしいっていうぐらい、摩擦係数を減らすことができる活液なんですよ。だから皆さんの体の中にあるそのこの活液っていうのは、もうなんていうか、もう人間が作れるレベルではない。だって人間が作ってるんだけど、要は なんていうか、まあ人工的に作れるレベルはなかなかないんじゃないでしょうかっていうぐらいのものが体の中にね、入ってるんですね。この活液っていうのがね、まあ、素晴らしいものだっていうのが少し分かってもらえたんじゃないかなっていうふうに思います。さあ、この活液っていうのはどこから出てるのかっていうとですね、関節包なんですよ。で、関節包はいくつか層があってですね、この外側の層は抗原繊維でできてて、まあ、比較的こうパツパツって、なんかまあ、丈夫な風にも、まあ、柔らかい組織ではあるんですけども、まあ、比較的丈夫な抗原繊維でできていると。この内側についているのが滑膜なんですけども、この滑膜っていうのがどれくらいの厚さだと思います、ね、関節包もそんなに厚くはないんだけども、滑膜は本当にね、薄い。どれくらい薄いかというと 25ミクロンなんですよ。25ミクロン、
何ミクロンで1ミリだと思います？何ミクロンで1ミリかというとですね、1000ミクロンで1ミリなんですよ。つまり25ミクロンは、10倍すると250でしょ？だから40倍集めると1ミリの厚さになるってことなんですよね。だから滑膜がいかに薄くできてるのかっていうのがこれで分かるんじゃないかなと思います。だからそんな薄いところからじわじわじわっとね、活液が、ね、で放出されてるわけですね。まあそういうわけなんですよ。なので、水が溜まってしまうところ、もしくは、溜まった水が吸収される場所っていうのは、まあ、滑膜であるっていうことなんですね。で、どういう時に水が溜まってしまうかというと、この滑膜が、もしくは関節包がギュッとこう引っ張られちゃった時とか、まあ、ギュッとこう推奨されちゃった時だとか、関節がですね、まあ、限界を超えるような、正常範囲を超えるような刺激があった時に、これは炎症が起こり、そして、しばらく怪我の回復を待たせてっていうことで、活液をいっぱい出して、そして動きを止めてくれている、まあ、大事な機構でもあるわけですね。で、膝に水が溜まるとどういう症状になるかって言ったら、関節がね、動きません。大腿四頭筋がね、働かなくなっちゃうんですよ。で、大腿四頭筋、もともとですね、活液っていうのは関節の中に存在するんですが、ちょっとでも増えてくると痛みを感じます。関節包が内側から圧迫されるわけなので、やっぱりね、まあ、ここに活液には、毛細血管が豊富にあり、そして、神経なんかも豊富にあるっていうふうに、まあ、毛細血管と神経はまあセットで進んでいくっていう癖がありますので、まあ、関節包がパンってなるとですね、やっぱりこう痛みを感じてしまうわけですね。で、痛みを感じるから動かせない。動かせないとどうなるかというと、まあ、修復されていくっていうことなんでしょうね。まあ、何でしょうですね、慢性関節リウマチという病気があるじゃないですか。慢性関節リウマチ、これはですね、活液が分厚くなっちゃってて、そして、いっぱい活液をですね、関節の中に放出していき、そして関節の中をですね、軟骨とかを破壊していってしまう病気なんですよね。つまり、自己免疫疾患と言われるものの一つなんですよ。他にもですね、膠原病だとか、バセドウ痺病だとか、甲状腺機能亢進だとか、逆に橋本病っつって、まあ、機能低下する方のもう病気があったりだとかもしますし、まあ、そういう自己免疫疾患、要はね、簡単に言うと免疫系を攻撃しちゃうんですよ。自分の免疫を攻撃しちゃう病気のことを自己免疫疾患って言うんですけども、まあ、要は簡単に言うと自爆テロですよね。セルフの中で行っている自爆テロみたいなものが自己免疫疾患なんです。その中の一つが慢性関節リウマチって言われているもので、関節をどんどん破壊していってしまう。そして関節リウマチは、なんだ、滑膜が大きく太くなってきてて、そして、活液をいっぱい関節の中に放出してしまって、痛い痛い、そして、軟骨とかを、破壊していってしまって、関節が固まっちゃって、なんかこうね、動かなくなっちゃって、もう固定されちゃうみたいなね、そういう病気なんですよね。まあそういうことで、なぜ自己免疫疾患が起こってくるかっていうのがね、実はですね、よく分かってないらしいんですよ。まあ、一つの原因はアレルギーじゃないか、アナフィラキシー型とかね、まあ、いろいろあるじゃないですか。そういうアレルギー、猫アレルギーとか、ハウスダストアレルギーだとか、いろいろあるんですが、まあ、食べ物によるアレルギーなんかもあったりしますよね。それから他にもウイルスによる、ものをですね、こう体から追い出そうとするんですけれども、まあ、追い出そうとしてくれるのがですね、マクロファージとかですね、線維芽細胞とかね、まあ、なんですか、鈍色細胞っていうのがあって、それが、まあ、なんだ、いろいろ
まあ、血液の中に、ね、まあ、白血球の一種だったりとかするんですけど、まあ、それが体中回ってて、そしてウイルスを見つけると、それを侵入者発見ということで、まあ、パトロールしてるのがね、発見して騒ぎ出して、これを免疫系がやっつけていくんですが、その免疫を攻撃してしまうのが、まあ、その免疫、自己免疫疾患って言われているものなんですよね。まあ、えらいことですよね。なぜか男性よりも女性の方がなる可能性が高いよっていうふうに言われていますので、まあ、ホルモンのバランスなんじゃないかなっていう説もあったりとかして、まあ、いまだに分かっていないっていうのが、まあ、実情なところなんですよね、残念ながら。まあ、そういう意味で、慢性関節リウマチなんかは、この滑膜をですね、切除しちゃうという手術をしたりとかってする場合なんかもあるそうなんですよ。なので、この滑膜っていうのが、まあ、関節包にくっついてるんですが、それが通常は関節を栄養してくれる、ものなんです。滑液っていうのはですね、関節包の中にある骨、つまり軟骨っていう骨なんですが、軟骨はですね、血液が、血管が通ってないので、滑液を利用して、軟骨を栄養してくれてるんですね。なので、本来はあるべきものなんですが、もう慢性関節リウマチみたいになっちゃって、関節をね、変形させてしまう症状があるので、そういった場合なんかは、この滑膜を切除しちゃうという手術なんかを、使われたりするわけですね。怖い病気ですよね。または、その人工関節を入れたりだとかして、まあ、リハビリとかをしたりするんですけれども、もうそもそも自己免疫疾患の人にその人工関節を入れてリハビリをしてしたとしても、まだ解決にはなってないと思うんですが、まあ、でも現代医学としては、まあ、そんなところで対応されてると、まあ、あとは薬ですよねっていうことで、対応されてるってことになります。まあ、今は膝についてのお話をいろいろしてるのであれなんですが、まあ関節包がねじられる原因っていうのは、まあいくつかあると思うんですよね。例えば、内側側副靭帯は関節包にこうくっついてるわけですよね。で、それから半膜腰筋なんかは、この内側側副靭帯にも、まあ、関節にもくっついてるっていう記事があったりするので、要はこのハムストリングの急激な伸展とかがあったりすると、やっぱりこの関節包を痛めてしまって、そして、滑液がいっぱい出てきてしまうかもしれないし、あとは、まあ、言われてるニーイントゥアートですよね。こういうことをして前十字靭帯を痛めてしまったりとかすると、やはり、まあ、滑膜を痛めてしまい、滑液をいっぱい放出させてしまう可能性もあるし、前十字靭帯損傷っていうのは、まあ、その出血と伴いますので、それで膝の、あれ、中がですね、パンパンになっちゃうってことも考えられたりします。まあ、とにかく、なんで水が溜まっちゃうのっていうのは、まあ、いろんな原因があるんだよってことも、ね、知っておいてほしいなと思って、今日は動画をさせていたしました。まあ、それではですね、時間になりましたので、今からですね、アメリカセミナー KYT をですね、頑張ってこようと思っております。それではまた YouTube 動画でお会いしましょう。ケンオモトが今日は関節についてなんで水が溜まるのかなっていうお話をいたしました。それではまた。